自分もこう長くテレビとか出してもらってそれなりにベテランになったなって思うことでね、昨日か一昨日多分オンエアになったんだけど、なんか FBI 捜査官はすごいみたいな、 FBI 捜査官がすごいこう頑張った今までのものすごいこう事件特集みたいなスペシャル番組があって、でしかもさ、それがサイコパス特集とかだからさ、あの取り上げられるもう事件が半端ないわけ。なんかすごいエリートの企業の社長でボランティアのために町の子供たちをこうピエロの技術を習得して、でマジックなんか店で楽しませてんだけど、その中でそのおっさんがその中で気に入った少年がいると家で殺害して33人埋めてましたみたいな。で、こうスタジオ降りてくるじゃん。伊集院さんどうですかって言われても、どうでもないよっていう、その若い頃はもうさ、なんかもう最近そのジャンルはどうでもよくなっちゃったんだけど、自分は一応こう、三遊亭楽太郎の弟子から始まって、一応お笑い芸人の流れを、ネタをあんまり披露したことはなくてもお笑い芸人の流れを組んでるお笑いの人だから、もうとにかく笑い取らなきゃみたいなとこに挟まれてた頃はちょっと終わって、今自分の今役どころとしてどういうことを言えばいいのかっていうその枠の中からまあ、適切なことを言うみたいな。だってさ、そこにどんな面白いことを入れてももう絶対ダメでしょ。ね。で、むしろ求められるのは難しいコメントの方が多かったりとかして、で、それ殺人犯に、若い頃殺人犯に憧れる、犯罪者に憧れる人っているじゃん。なんかその犯罪者をすごく自分の中で神格的存在にしちゃうってケースがあるじゃん。で、そういう心理についてどう思いますかみたいなことを聞かれたりとかすると、まあそれなりに自分のこう、鬱屈した青春時代に、誰ともうまくいかないときに、その、ちょっとだけ似てる面があるっていう、その、犯罪者の、手記だったりとか、そんないろんなこう、生い立ちの中にちょっとだけ似てるとこがあるっていう、その接点の方に、もう接点に飢えてるから、孤独すぎて。で、そこにこう、触っちゃうことで変に惹かれることは、あります。みたいのを、こう、工夫して言うのも、喋りのプロとしての仕事だって思うようになって、頑張るようになったのね。で、あ、俺もなんかそういうの頑張れるようになったな、みたいな。で、それがこうちょっと、嬉しくもあり、寂しくもありだなと思って。で、昨日、警視庁の、要するに警官とか、そういう警視庁に携わる人たちが自分たちで選ぶ、その、大事件ベスト100、みたいなやつ出してもらって。でしたら、ハライチの澤部くんが、深川連続通り魔殺人事件の VTR の折りでどうですかって言われて、蝶ネクタイで蝶ネクタイでスポーツ狩りでどうですかって言われて、なんかすごいこうわかんだよね、あ、若いじゃん、澤部くんは。で、特にあとやっぱりポジショニングが俺より明確にお笑いの人じゃんか、の人がそれ折りでコメントはねえわなと思いながら、なんかそんなことに気づきましたよ。いや、面白かねえけど、それはそれで勇気いるんだよね。そのさ、その猟奇殺人犯みたいなものに、若い少年が憧れるっていう、こんな気持ち、伊集院さん理解できますかみたいな感じになった時に、スタジオのほぼ全員は考えられませんって言うんだよね。やっぱり考えられませんねって言うじゃん。でもその時に考えられなくはないんだよね。ちゃんとわかんだよ。その何万ってある特徴の中から大事なのは、一致してない方が大事だったり、寸前まで置かれてる状況が一緒で、もう俺人殺しちゃうんじゃねえかって思っても殺さなかったのと殺しちゃうやつはすっごく違うっていうことの方が大事なんだけど、自分のこう立ち位置とかがで分かんなくなってる時にはそういうのにもよろめいたりするもんだなみたいな、一応それは言わないとみたいなことなんだけど、
めんどくさいのがさ、それでこの前の方のそれはないですねみたいなつまんないやつが思いっきりカットされちゃったりとかする時もあって、今回の番組違ったんだけど、そのそれが思いっきりカットされちゃったりすると、俺初ですごい殺人犯に憧れてるようになっちゃうこともあったりするから、まあまあこれはこれで大変だななんて思いながら。でもあるよね、まあその殺人事件じゃないにしても、なんかこの檻で何を言えばいいんだろうみたいなこういう感じで、でこれはこれでめんどくさいのはね、今度こっちが回す側、ラジオとかでこっちが回す側、要するに司会側でゲストを迎える側になったりとかすると、こっちはあんまりこう何のコメントもしようのない VTR ってあるからね、もうこれ何コメントしても変な方行っちゃうみたいなやつあるから、でそういう時に困るだろうなと思って、こうちょっとこうお迎えに行って、はい、いいえだけいい言えばいいぐらいのとこまでお迎えに行ってコメント求めちゃうことある、自分がそこ掘り投げられて困るのがわかるから、でそれはそれでこうちょっと迎えに行き過ぎで失敗とかしたりして、なんか気がついたらゲストの人はいといいえしか言ってないみたいな状況になったりとかするからめんどくさいんだけど、どうですかって言われてもね、この33人殺した殺人ピエロどうですかって言われても、どうもこうもないですっていう、でもこのどうもこうもないですってのもギャグじゃん、ちょっとね、どうもこうもないですって俺のね一世を風靡したギャグじゃん、そうじゃん、ラジオペンチで鼻をもぎられてどうもこうもないですで売り出したのが俺だからさ、そうするともう完全にもうダメだったりとかする。でもああいう時にちゃんと自分の意見を入れながら、ちゃんとこう、うまいかできないけど、リクエストの幅から出ない仕事が、あんまはみ出すぎない仕事とかが、まあ、できるとちょっといいかなっていうのと、あとガラスの向こうに久々に池田元プロデューサーが来てるんですよ、番組の本番直前なんかしないけど来て、何かなと思ったら全員にiPhone6 プラスを見せびらかす、そして全員が意地でも食いつかないっていう意地でもあんまり食いつかないっていう形でちょっとシュンとして、そのまま帰っちゃうともう完全 iPhone6 プラスを見せに来ただけになっちゃうから、ちょっと久々に現場の空気を見たいな、嘘をついているっていう、今そういう状況です。